白坂慎太郎です。このチャンネルは社会の付加価値を最大化し続けることで子どもたちに明るい未来を渡すために、経営者の方へ事業戦略の知識を企業分析を通じて共有している番組です。今回のテーマです。今回は日本マクドナルドですね、今後の課題はということでやっていきたいと思います。はい、結論は完全キャッシュレス化ということで、お店の中で現金の取り扱いをやめて、すべてですね、キャッシュレスで決済をしていく、そういうお店作りシステム化っていうのが今回の結論になります。はい、では以後学びを深めていきます。まず日本マクドナルドとはどのような企業なのかということなんですけれども、はい、日本マクドナルドホールディングスということで、外食の国内大手、世界的ハンバーガーチェーン、米国本社の影響が大きい、フランチャイズ店の比率は約7割ということで、米国本社の影響が大きいってここには書いてあるんですけど、実際は 3% のロイヤリティを払うぐらいしか今はあまり大きな影響があるとは、私の方からは見えなかったですね。むしろそのカナダですよね、そこが株の25% を持っている筆頭株主なので、今はどちらかといったら米国本社の影響よりはカナダですねの企業の方が影響は大きいように見えました。はい、とはいえ日本マクドナルドホールディングスですね、業績は回復傾向ですということで、2013、14、15ということでね、どんどんこう売上が下がっていってで、ある意味経営危機に陥ったわけですけれども、そこから16、17、18、19、20ということで、売上が右肩上がりで回復してきているということです。はい、ただやっぱり利益率には課題があるということですよね。これは飲食外食の宿命と言ってもいいかもしれませんけれども、やっぱりね、食べ物なのでどうしても原価がかかりますよね。なので、利益率には課題があるということで、粗利ですよね、売上から原価を引いた粗利率が 20.2% で、本業の営業利益率が 10.9% で、法人税まで払った、最終利益、当期純利益は売上の 7% という状態であるということです。しかもこれは本部の数字なんですよね。要するにこう加盟店からロイヤリティとか、あとは家賃収入ですよね。要するに本部の土地で、ですね、実際フランチャイズ加盟店が、マクドナルドをやるということになると、結局土地建物を貸してくれている、本部に対して、加盟店が、賃貸料を払うので、本部からすると加盟店からのその賃貸料収入もあるんですよね。そういった加盟店からのロイヤリティとか家賃収入がある本部で営業利益、本業の営業利益が 10% ということです。はい、なのでまず本部の方だけを先に確認すると、本部の売上が1931億ですということですよね。で、直営店をやってますので、本部は本部で直営店ですよね。マクドナルド直営店をやってますので、その直営店に関してはまず、材料代ですね、これが約、売上の 35% で675億ということです。そして労務費ですね、これが 28.9% で557億ですね。で、有価証券報告書にはその他って記載されてますけど、大部分は家賃だというふうに想定されます。それが 24.3%で469億ということで、粗利が229億ですということです。もうこの時点ですでに売上の 11.8% しかないということですよね。直営店に関しては、だから売上があったら、その 11.8% しか本部の直営店は粗利がないということです。そこから加盟店からのフランチャイズ収入というのが952億あるということです。これこの952億の半分ぐらいっていうのが実際は加盟店からの賃貸料ですね。要するに本部の土地で加盟店がマクドナルドをやってるので、なのでそのね、加盟店からすると家賃ですよね。で、本部からすると賃貸収入が約450億ぐらいあるということですよね。それも含めてフランチャイズ収入ということで、ロイヤリティ、それから賃貸料ですね、あとは経営
のサポート、に対する対価ですよね。サポートとかコンサルに対する対価、まあ、そういったフランチャイズ収入が、合計で952億ということです、そして、まあ、フランチャイズ原価ということで、まあ、598億ですね、まあ、これは、例えば本当は、フランチャイズの、加盟店が払うべきお金を、まあ、本部が立て替えた、ものですよね、それで、まあ、結局、かかった費用とか、あとは、フランチャイズの加盟店に対してのまあ、ね、サポート代とか、あとはシステム料とか、あとは、まあコンサルですね、経営指導のコンサル料とか、まあ、そういった、フランチャイズの加盟店のサポートコンサル、システム提供、そういったものが、まあ、フランチャイズ原価で、まあ、598億ということですよね、それで、そこから、本部の管理費ですよね、まあ、結局その直営店とフランチャイズ、加盟店の、まあ、サポートコンサルをする、まあ、その上の、まあね、例えば持ち株会社とか、そういった本部の販売管理費ですよね、っていうのを269億引いて、結局グループとしてですね、そのグループ本部としては営業利益が314億ということで、まあ、売上の 10% ですね。この売上の 10% っていうのは、あのフランチャイズ収入も入れた金額、直営店の売上1931億プラスフランチャイズ収入952億を入れた売上のまあ、約 10% が、グループとしての営業利益、314億ということですよね、まあ、そこから法人税を払って、当期純利益が201億で、当期純利益率が 7% ということです。なのでこのフランチャイズ収入というロイヤリティとか家賃収入、賃貸収入ですね、この、952億の収入がある本部で営業利益の、が営業利益率ですね、売上に対しての営業利益率っていうのが 10% であるということです、それから考えるとおそらく加盟店はもう利益が出てないというふうに、予想されます。これは、正確な数字、公式な数字っていうのは、まあ、出てないので、直営店の数字をですね、ちょっとこう加盟店に当てはめて推計してみたんですけど、なのでこの数字は正式な数字ではないです。まあ、大体こういうイメージではないかという、推測の数字ということですよね。で、売上3961億、これは確かです。これはもうあのしっかりと、正確に出てます。で、その後の材料代、労務費、その他っていうのは、とりあえず直営店の 35%、28.9%、24.3% っていうのをそのまま当てはめてみました。なので、まあ、売上3961億はもう、これは事実です。これは正確な数字です。そして材料代、労務費、その他っていうのは直営店でそれだけの割合が変動費としてかかってるんで、まあ、同じ、マクドナルドっていうお店を開いてるということであればそれぐらいかかるかなということで当てはめてみてます。そうすると売上3961億、材料代が1386億、で労務代が、1144億ですね。で、その他、まあ、おそらく家賃に該当するものが経費の中心になると思いますけれども、962億ですね。それでは加盟店全体2000店舗の粗利が469億ということですよね。なので粗利が 11.8% というのは直営と同じ数字を当てはめています。そこから加盟店は追加で支出があるんですよね。本部に対して払わないといけないお金というのがあります。それがロイヤリティが119億ですね。この 3% っていうのは確かです、ね、あのもうフランチャイズ契約でロイヤリティは 3% ですというふうにはっきりと打ち出されているので、この 3% っていう数字は確かです。なので119億ですね。ちなみにこの 3% っていうのはもうそのままアメリカのマクドナルド本部に行くお金になると思います。要するに僕はね、マクドナルドっていうね名前とあの黄色のゴールデンアーチで、まあ、商売ビジネスをやるってなると、まあ、結局日本マクドナルド自体がアメリカのマクドナルドに 3% 払うことになっているので、なのでまあ加盟店の 3% っていうのはまあ日本経由でアメリカにまあ実際は払われるお金だというふうに考えられます。そして広告宣伝ですね、この 4.5 っていうのも確かです。この 4.5 っていうのも実際フランチャイズ契約ではっきりと言われている数字なので、 4.5% は売上に対して本部に、ですね、払わないといけないということで、まあ、178億ですよね。
まあ、なので、まあ、本部が会社、グループ全体として、日本マクドナルド全体として、例えばテレビ CM をやるとか、新聞広告を打つとか、っていう時に、まあ、使われるお金っていうことですよね。あと、レントロイヤリティっていうね、のがあるんですけど、これの 4.2% っていうのは正直わからないです。結局、こう、全体で、フランチャイズ収入が952億っていう、確かな数字があるので、まあ、そこから逆算すると、まあ、これぐらいのパーセントなのかなという推計なんですが、実際はこのレントロイヤリティっていうのは、固定金額または、売上の、ある一定パーセントの高い方を、加盟店は本部に支払うっていう契約になってるんですね。だからお店によってこのレントロイヤリティっていうのは払う金額が違う、固定金額として毎年払うお店もあれば、逆にその固定金額を上回る売上に対しての割合ということで払う加盟店もあるので、だからまあ平均で鳴らしておそらく 4.2% ぐらいを、まあ2000店舗平均では払ってるんじゃないかなということで、この 4.2 っていう数字は正直ちょっとわからないです。さっきのロイヤリティ、フランチャイズ収入952億から家賃とかいろいろ引いて、まあ残ってる金額がだいたい168億ぐらいかなということで、まあ仮で数字を入れてます。なのでこの1枚のスライドに関してはかなりこう数字っていうのはもうちょっとこう想像っていうかイメージが入ってるんですけど、でも大体こんな感じじゃないかなということですね。まあ、なので、まあ、売上3961億から材料代を引いて労務費を引いて、まあ、家賃その他を引いて、そして本部へのロイヤリティ、そして本部に払う広告宣伝代、あとレントロイヤリティと呼ばれているものですね、売上に連動した。なので、まあ、上のロイヤリティの 3% はどちらかといったら、まあ、日本経由でアメリカの本部に払われるもので、でレントロイヤリティっていうのは、まあ、まさに日本マクドナルドに払われるロイヤリティということですよね。でそれを全部引くとなんと4億なんですよね。なので3961億の売上に対して利益が4億ということで 0.1% です。しかもですね、この 4億っていうお金にはオーナーの役員報酬が入ってないんですよね。マクドナルドのフランチャイズっていうのはオーナーがまあね、専業で入るっていうのがまあ契約の条件になってるんで、だからなんかね、店長を一人雇ってオーナーは全く経営に関係しませんと、タッチしませんということで、まあね、オーナーがその経営に携わらないっていうことはできない契約になってるんですよね。もうしっかりとオーナー自らがマクドナルドという一店舗を責任を持って経営してくださいっていう、まあそういう契約になっているので、だから、まあ、基本的にオーナーは、まあ、この、マクドナルドっていうのをもし、フランチャイズの、加盟店としてやるってことになると、まあ、ほぼ本業としてやるってことになるんですよね。ってなった時にこの、売上からこう、ずっとこう引き算してきてる中にこうオーナーのお金っていうのは入ってないんですよ。もしどうしてもっていうんだったら、このね、他のアルバイトパートさんたちと一緒のこの労務費っていうところに、まあ自分もね、一人の従業員っていう形でも入れるっていうことにしかならないんですけど、まあ実際この普通の労務費っていうのはアルバイトパートの方々なので、まあそうすると、まあ結局、2000店舗で4億、売上に対して 0.1% のまあ利益率で、しかもこの中にはオーナーの役員報酬ですよね、いわゆるこう報酬っていうのが入ってない状態で利益率 0.1% ということですから、もうほとんど加盟店は利益が出てないんじゃないかというふうに推計されます。これはあくまでも推計です。はい、であくまで推計ではあるものの、まあ、年商1億9000万、これはどういう数字かっていうと、まあ、売上3961億を2066店舗で割ってるということですね。なのであくまで推計であるものの、年商1億9000万円のお店を1年間頑張って経営して、ね、掛け持ちができないんですよ。掛け持ちができないっていうか片手間で やるってことができないってことですよ ね。オーナー自らがもうその1店舗の、ね、責任のある、オーナーとして、経営に携わる
あるってことが、そのね、加盟の契約の条件になってるんで、だからもうある意味本業として、マクドナルドのお店をフランチャイズオーナーとしてやるってことになりますけれども、そうすると年商1億9000万のお店を1年間頑張って経営して、わずか年19万円しか残らないっていうイメージです。この数字が正しいかどうかは分かんないんですけど、もうなんかこれぐらいのイメージだから、ほとんど加盟店は儲かってないっていう風に思われるということですよね。だから1年経営して、ね、自分の役員報酬が年19万とか、ね、もうやってられないっていう感じの数字ですよね。まあ、もう労務費の中に自分の、ね、役員報酬を入れるとか、っていう形じゃないと、正直何のために会社を、ね、やってるのか、何のために事業をやってるのか、わけわかんないっていうような数字になっているということです。はい、これではいくら社会貢献性があるといっても、加盟店のオーナーからしたらもう慈善事業に近いということですよね。誰のためにね、経営やってるんだろうと、誰のために事業をやってるんだろうと、ね、お客さんは喜んでくれるかもしれないと、ね、従業員の人たちも喜んでくれるかもしれないと、ね、でも、ね、自分は全くお金を取ることができなくて、ね、そうね、役員報酬年収19万円とか、ね、ありえないですよ ね、あの月収でも相当少ないですよね。で1年間自分の人生かけて、ね、1店舗のお店を経営してるわけですよ、ね、それで月収19万円だったとしても、少ないですけど、年収19万円とかだったら、これ一体何のためにやってるんだろうという話になりますよね。だからもう、いくら社会貢献性があるといっても、加盟店のオーナーからしたらもうほとんど慈善事業ということですよね。もうボランティアで、なんかもうみんなの喜ぶ顔が見たいからみたいな、まあ、そういう世界に入ってしまってるということですよね。まあ、もちろんこの数字が正しいかどうかは分かんないんですけど、まあね、イメージとして本部でさえ、ね、10% しか営業利益率が出てないということであると、まあ、フランチャイズの加盟店はほとんど利益が出てないというふうに、まあ、想像されるということです。なので、これだと正直ね、加盟店のオーナーからするとやる気も続かないし、新規で加盟店のオーナーになりたいっていう事業者も増えないということですよね。実はマクドナルドって、ね、完全にこうね、普通のなんか方がね、脱サラでやるフランチャイズではないんですよね。なんでかっていうと、お店の買い取りっていうのが義務になっていて、要するに、大体1億ぐらいで、マクドナルドっていうお店を店舗を買わないといけないんですよね。ってなった時に、まあ、1億っていうお金を、ね、店舗を買うために払うっていうことができる、っていうことになると、基本的にはもうある程度の、事業者じゃないと、そもそもそのマクドナルドの加盟店、オーナー、フランチャイズビジネスっていうのはできないということですよね。だから、まあ1億のお店を買い取れるぐらいの経済力がないとやれないわけですよ。まあ、それぐらいリスクを取ってやってるのに、まあ、こんな利益率だったら一体誰の何のためにやってるんだろうということに、まあ、なりかねないということですよね。逆に言えば本部からしたら、この状況っていうのはやっぱり必ず改善していくべき責任があるというふうに思います。なぜならロイヤリティ収入ですよね、を受け取ってるからということですよね。本部だけが利益が出ても仕方がないわけですよ。やっぱり加盟店の人たちもちゃんとね、利益が出ていかないと、そもそもフランチャイズビジネスっていうのはね、まあ、儲かるノウハウを、ね、提供しますっていうのが、もうそもそもビジネスなので、まあ、結局本部でさえ営業利益率が 10% っていうことであると、ちょっと加盟店からすると相当厳しいっていうか、これ一体何のためにフランチャイズのビジネスをねやってるんだろうと、しかもねほぼ本業として専業としてやってるんだろうということに、まあ、なりかねないということですよね。だから、まあ、新規で加盟店のオーナーになりたいっていう事業者ですよね。もうこれ脱サラ組ではやれないビジネスなので、ある程度の事業者が検討するビジネスですけれども、まあ、増えないということが言えると思います。はい、で直営に関してはね、むしろその本部がやってる直営に関してはお店が減ってるんですよね。今日業績回復してきてるんですけど、直営に関しては減ってるということで、まあ、886店舗が新規出店20店舗閉店14店舗、ですけれども、この閉店14に関しては結局その、フランチャイズの方に行ってるんですね。で逆に、フランチャイズの、直営だったものは、48減ってるわけですよ、フランチャイズに行ってるということですよね。ちょっと、すいません分かりにくかったかもしれないんですけど、直営店増加14っていうのはフランチャイズから直営になったのが10プラス14です。逆に、直営からフランチャイズに変わったのが、マイナス48ということですよね。それを全部差し引きすると、結局1年前は、マクドナルドの
直営店舗が886店舗だったのが1年後は858店舗ということで、まあ、約28店舗減ってるということです。だから直営は減ってるんですね。で割合としては3対7なわけですよ。直営が3、フランチャイズが7ですよね。だから日本マクドナルドっていうのは基本的にはフランチャイズが主力なんですけれども、直営はまあさらに減っていってるということです。でこれでもしね、直営が減ってる中でフランチャイズも減っていったら、もう企業グループとしての成長は必ず止まりますよね。なのでフランチャイズのお店の利益率が、ね、10% 以上になるように、本部の利益率が 10% じゃなくて、ね、フランチャイズの利益が 10% ぐらい、ね、1億9000万円のお店を1年経営したらせめて 10% 1900万ぐらいは利益が残らないと、オーナーからしたら本当にこれは何のために、ね、誰の何のためにやってるんだろうってことになるので、やっぱそれぐらいの数字っていうのはやっぱ本部が責任を持つ必要があるんじゃないかなというふうに考えます。でそのためにはもうどうしても、ね、本部のシステム化が、必要だと。要するにこう加盟店のためにシステムを作る必要があるというふうに思います。はい、で何のためのシステムを作る必要があるかということなんですけれども、まあ、加盟店の方で、まあ、かかっている経費っていうのを見たときに、まあ、削れるものと削れないものっていうのがあるわけですよね。例えば材料代とかっていうのはこれは多分削れないんですよ。なんでかって言ったら、マクドナルドとしてやっぱりね、まあ、ある程度同じ、どのマクドナルドだったとしてもお客さんからしたら直営なのかフランチャイズなのかってはっきり言って関係ないですよね。いやここは直営だから美味しくて、いやここはね、フランチャイズだからあんまり美味しくないとかっていうわけにはいかないわけですよ、ね、だから直営もフランチャイズもお客さんにとっては何の関係もないことなので、ね、やっぱマクドナルドとして美味しい、ね、ハンバーガーを提供する必要があるということで、まあ、ここの材料代はもういじれないと思うんですよね。ってなると、まあ、労務費を削るかね、でその下のその他っていうのは、まあ、家賃とかが中心なのでなかなか削減が難しいということですよね。でロイヤリティの 3% もこれはまあ実質アメリカに納めるお金なので、まあ、下げられないということですよね。で広告宣伝費ですよね。あとまあレントロイヤリティですけど、まあ、一応ここに関してはちょっと、数字の 4.2 っていうのがちょっと確かじゃないので、一応今回はノーコメントというふうにすると、まあ、結局もう削れるとしたら広告費か、労務費ということになります。で、まず広告費に関してなんですけど、加盟店から売上の 4.5% を受け取ってるんですよね。なんですけど、本部としては全体の、まあ、2.5% しか使ってないんですよね。要するに、本部の、としては 2.5% 売上高の、ね、全連結会計年度の 2.8% で、当連結会計年度は 2.5% ということなので、だから、まあ、これは本部が使う分だけをやっぱ広告宣伝という形で加盟店に負担してもらうべきではないかなというふうに思います。なので本部がまあ、ね、グループ全体の売上の 2.5% しか広告宣伝をしてないというのであれば、加盟店の負担も 2.5% まで下げていいんじゃないか、つまり 2% は最大でも下げていいんじゃないかというふうにまず考えます。はい、そしてあと労務費の方なんですけれども、まあ、労働市場ですよね、まあ、結局マクドナルドっていうお店で働いてくださる人たち、アルバイトとかパートの方々ですよね。もうこの労働市場に関しては労働人口の減少によって完全に労働の売り手が強い市場になっています、ね、要するにこう労働市場ですよね。労働を売りたい人と労働を買いたい人、売りたい人っていうのは働きたい人ですよね。買いたい人っていうのはまあ企業ということになりますけれども、ね、その労働市場というのは基本的には売り手市場です。つまり働きたいって言ってる人の方が、まあ、立場としては強くなってると、需要と供給の関係でですよね。なんでかって言ったら労働市場で、ね、どんどん引退していく人たちっていうのは人口が多い人たちですよね。今60歳とか今61歳とか62歳とか、要するにこう労働市場をどんどん引退していってる人たちっていうのは、まあね、人口が多い世代です。で逆にじゃあ労働市場に新しく入ってくる人たちっていうのは若い人たちですよね。だからある程度年齢がいってる、まあ、高齢者の方々が労働市場を退出していって、逆に若い人口が少ない若い人たちが労働市場に入ってくるわけですから、労働市場から出る人の方が毎年毎年多いわけですよ。だから毎年毎年労働人口というのは減り続けてるわけですよね。ってなると需要と供給で考えた時に完全にそのね、
供給ですよね、労働を売る、供給の売り手の方が、まあ、立場としては強いということです。ってなると、まあ、当然ね、時給っていうのは上がりますか下がりますかって言ったら、これ上がるわけですよね。で、あの供給の方が減ってるわけですから、だから最低時給っていうのは今後で上がることはあっても下がることはないということです。だから労務費を削りましょうって言った時に、じゃあ時給を減らしましょうとかね、給料を減らしましょうとかっていうわけにはいかないということです。よって労務費を下げるためには働く人の人数を減らすしかないということで、まあ、新規採用を減らしていくとかということで、まあ、働く人の人数を減らして、少ない、今までよりも少ない人数でお店を効率よく回していくしかないということですよね。で、働く人に関しては、まあね、その作る人と、まあ、サービスをする人っていうのを分けた時に、まあ、作る人はゼロにはできないということですよね。マクドナルドっていうお店に行った時に、やっぱりね、ハンバーガーとかポテトとかを準備してくれる方っていうのは、もう必ずこれは必要ということですよね。ここを完全自動化することっていうのはできないというふうに思いますので、だから、まあ、作る人はゼロにできないということですよね。だよって、まあ、サービスですよね。お客様に接客をする人の人数を減らしていくしかないということです、ね、サービス、例えば、注文を受け付ける方ですよね、それから会計でレジを担当する人ですよね。あと商品提供ですよね、まあ、商品提供は、まあ、これはお店によって、ばらつきがあるのかもしれないですけど、お店によっては、まあね、お客様のところに、直接ね、お店の方が、トレイで持ってきてくださるっていう、まあ、そういうサービスをやってるお店もまだ、残っていたりしますけれども、まあ、そういった方々を、まあね、もうゼロに近づけていくしかないということですよね。とにかく加盟店儲かってないっていうのが前提です、ね。せっかく1年間最初に 1億の初期投資をしてお店を買い取って、1年間ね、マクドナルドっていうお店をそれこそね、もう本業に、として、一生懸命経営してるのに、まあ、全然ね、自分の役員報酬もまともに取れないぐらい利益が出てないということであれば、これはもう何とかするしかないですよね。そうすると、まあ、作る人はもうね、必ず必要だと思いますので、サービスをする人をまあ減らしていくしかないということです。はい、なので、まあ、ではどうやって減らしていくかっていうことなんですけど、まあ、商品受付を自動化できないかということですよね。もうそもそもね、そのお店の人がね、お客さんから今日は何なさいますかっていう、あの受付っていうのを、とにかく人を介在しないで、まあ、自動化できないかということ、それから会計ですよね、お金のやり取りを、自動化できないか、ということ。あと商品の受け取りをお客さんによる完全セルフにできないかとね。まあ、ほとんどセルフだと思うんですけど、中にお店によっては、中には、ね、お店の、スタッフの方が、直接その座席に座ってるお客さんのところに、ね、ハンバーガーとかを、まあ、持ってきてくださるっていう、そういうサービスをやってるお店っていうのもまだあったりするんで、まあ、あれを完全に廃止して、もう完全にお客様が、まあね、完全セルフで、商品を受け取るというふうに変えられないかということで、まあ、やってる業務を棚卸しして、その棚卸しした業務を、ね、とにかく自動化の方に持っていくということですね。はい、特に商品受付と会計を自動化できたら、労務費が低減できるだけではなくて、お客さんがレジに並ぶ無駄な時間も減るということですよね。結局マクドナルドっていうお店で、まあ、お客さんにとって一番無駄な時間っていうのは、まあ、レジ待ちの時間ということですよね。まあ、これをとにかく減らすってことは、まあ、もちろんそのお店側にとってもメリットがありますけども、お客さんにとってのメリットっていうのもものすごく大きいということですね。はい、ただ現金の授受があるうちは、会計の完全自動化は永久に実現しないということです。お店の中で現金を、ね、渡す、それを受け取る、この、工程があるうちは絶対に、完全自動化っていうのは、実現しない。どうしても会計、ね、レジに、誰か人がいる必要があるということですよね。やっぱお金っていうのを見とかないといけないですよね、誰かがね。だから現金の授受があるうちっていうのは、会計の完全自動化っていうのは永久に実現しないということです。なのでまずは店内での現金の授受を停止するっていうのが一番、大事になってきます。そうじゃないと完全キャッシュレスのお店に変えていくことはできない。一部キャッシュレスだったら今でも実現してるかもしれないんですけど、完全キャッシュレスにしないと抜本的な解決にはならないということですよね。だから完全キャッシュレスのお店に変えていくためには、まずもう店内で、要するにマクドナルドでハンバーガーを食べるということであれば、もう現金は使えないという状態に近づけていく必要があるということですね。
はい、まあ、例えば、一番、まあ、これは究極の形ですけど、アメリカの Amazon Go ですよね。これはもう入り口で、ね、スマートフォンを、ね、ピッとかざして、そしてお店の中でピックアップ、お客さん自身が、まあね、商品をピックアップして、そのままもうゲートを出れば、会計はスマートフォン上で自動で行われると。いうことですよね。まあ、これはもう究極ということになります。まあ、最終形態と言ってもいいかもしれないですよね。まあ、マクドナルドの場合であれば、お店に入る時点でお客様自身がまあスマートフォン上でもう注文をして、で、結局スマートフォンの中で注文が終わったらスマートフォン上でまあ決済まで終わるっていうのがまあ究極のまあ最終形態ということですよね。マクドナルドに入りました。そしたらまあ各自のお客様がまあ自分のスマートフォンで今日はこれとこれとこれを食べるということで注文をして、そしてその注文が終わった瞬間にそのお客様自身のスマートフォンとまあ連動してる、例えばクレジットカードとか銀行預金口座が連動して、結局もう決済が自動でその場で終わるということですよね。っていう形になると、まあね、もうこれは究極ということですよね。そしたらもう商品注文、受付、それから、会計っていうのがもう全部お客様自身が持ってるスマートフォンで、完全に会計、完結する、まあ、お店としては完全自動化が、終わるということですよね。完全自動化が完成するということになります。でそこまで、いきなり行かなかったとしても、まあ、日本の事例としては、まあ、例えばローソンのセルフレジですよね、っていうのはまあね、Amazon Go ほどは便利ではなかったとしても、まあ、人が、ね、レジに立たないでいいという、ところでは、かなり前進している、やり方ですよね。まあ、お支払い方法を選択、商品をスキャンする、ポイントを貯めるお支払いということで、ね、もうローソンのセルフレジに関してはもう現金の使用っていうのはできないというふうに、まあ、お客さんに言ってるわけですよね。繰り返しになるんですけど、現金の授受があると絶対に誰かがレジの近くに人がいないといけないんで、だからそのレジに人を配置するっていうのを、ね、外すってことができないんですよね。だからもう現金の使用をできないというふうに、まあ、はっきりとお客さんに伝えて初めてそれで自動化することができるということです。はい、そして、まあ、楽天イーグルスですね、これ野球チーム、ですよね。まあ、あとサッカーチームの、神戸のサッカーチームも、全く同じ、取り組みやってますけども、まあ、リアル店舗、ですよね。まあ、実際リアルの、まあね、野球場やスタジアムですよね、での完全キャッシュレスっていうのをやってると、まあ、つまり、楽天が、やっているその宮城県 の, その野球のスタジアムと、神戸のサッカーのスタジアムに関してはもう現金が使えないと。もしそのスタジアム内で何か商品とか食べ物とか飲み物とかを買いたいって言った時はもう完全キャッシュレスっていうのが実現しているということですよね。はい、楽天生命パーク宮城ということで完全キャッシュレスガイドですね。なぜキャッシュレスを実施するのかと言った時に、まあ、キャッシュレス決済が浸透すると小銭を持ち歩く必要がなくなり、身軽にお買い物ができるほか、会計時のお釣りの間違いがなくなると。で会計の遅さによる待ち時間の長さの短縮などが期待されますと。で2020年新型コロナ禍では衛生面でも現金の受け渡しによる会計よりも接触が少ないキャッシュレス決済が改めて注目されました。また楽天ペイや楽天エディのようにキャッシュレス決済の利用でポイントが還元されることにより、現金でお支払いするよりもお得にお買い物ができるメリットもありますということで、もうこれはね、社長の三木谷社長のもう鶴の一声で、ね、もう現金使わないと、ね、お客様には現金を使ってもらわないということで、もうね、社長決済で完全にもうやりきった事例ということになりますけれども、まあ、実際それでね、うまくいってるんですよね。はい、完全キャッシュレスになると、まあ、労務費の削減だけでなく、お客さんのレジ待ち時間の削減にもなり、しかも売り上げが増える。これはもう、統計的なデータとして出てます、ね。なんで売り上げが増えるのかっていうと、まず回転率が上がりますよねということですよね。要するにお客さんが、まあ、結局店内にいる時間っていうのが短くなりますから、だから回転率が上がりますと。しかも支払いへの、心理的な抵抗も下がるということで、まあね、お財布の中を見る機会っていうのが増えると、でやっぱりこうね、節約志向っていうのが働くんですよね。あ、お財布の中にね、もう1万円札がね、もう入ってないとか、でいやこの1000円は崩したくないなとかね、ということで、やっぱりお財布を広げて現金を見る機会が増えれば増えるだけ、どうしても節約っていう思考に行くんですよね。それがキャッシュレスになればなるだけ、その思考、心理的な抵抗っていうのも下がるんで、結局には売上が上がるっていうことは、これはもうデータとして出てるということですよね。だから基本的に完全キャッシュレスっていうのは、そう、最初のね、
導入の抵抗だけなんですよね。お客さんからすると、現金使えないんですかっていう、そこの抵抗をどう乗り切るかっていう課題はあったとしても、いざ軌道に乗せて、あ、マクドナルドってもう現金で食べられないんだと、ね、だから、現金以外で決済できるようにっていうのが、まあ、認知して周知徹底するまでっていうところに課題があるわけですけど、それができれば、まあ、はっきり言ってメリットしかないということですよね。はい、でグループ全体の業績が回復傾向になっているからこそ、本部は加盟店にもしっかりと利益を出してもらうと。でもう直営を多分ね、マクドナルドは今後、積極的に、店舗を増やしていくってことはおそらくないんでしょうから、ってなると、まあ、今の、グループの、日本マクドナルドっていうお店の数を維持する、もしくは増やしていくということになると、もうフランチャイズにかかってるわけですよね。であればやっぱりね、フランチャイズっていうのはやっぱ儲かるブランド、儲かるノウハウの提供っていうのがもう大原則なので、そうするとやっぱり加盟店にしっかりと利益を出してもらう、そこに本部はやっぱり責任を持っていると思います。でそのために今後は完全キャッシュレスの仕組みを開発導入していくということで、まあ、労務費を下げることで、ね、結局、加盟店の方が売上に対しての営業利益率 10% っていうのを、まあ、達成させてあげる必要があるというふうに思います。はい、ということで今回はですね、日本マクドナルドということで今後の課題はということでやっていきました。完全キャッシュレス化による労務費の削減、そして加盟店ですね、フランチャイズ加盟店の営業利益率 10% 達成というのが今後の課題だというふうに考えます。毎日更新の励みになっています。高評価並びにチャンネル登録をいただけましたら幸いです。そして4つの特別教材をお受け取りいただくことができますので、 LINE のフォローをお願いいたします。動画講義を最後までご視聴くださり感謝いたします。いつも本当にありがとうございます。